こんにちは、あやかです。今回ご紹介するのは独自の民芸を制作されている寺本さんという方です。日本の新しい文化を形にして発信している方がいらっしゃるので密着していきたいと思います。最後まで見ていただけたら嬉しいです。今この人形に使ってるのが、樹脂粘土で、はい、この台座が紙粘土っていう風に分けてるんですけど、この樹脂粘土の方がすごい軽くて、はい、これちょっと持っていただいてよかったら。めっちゃ軽いです。めっちゃ軽いです軽くて、で紙粘土が比較的重さがあるので杭につけて置いておけるっていう風に、その2つでやってます。これですね、畳と座布団の台座がサイズがいろいろとありまして、なんで爪楊枝の杭で固定するっていう風にして飾っていただいてます。寺本彩希です。本日はよろしくお願いしまおす。願いします。どちら抱っこにはどのような思いが込められていますか？一番最初に生まれたのがこちらのものなんですけど、はい、これは本当絵付けしていない、もうただこう練ってできた状態を見て、ドテラを着た人が赤ちゃんを抱っこしてるみたいなのができたなと思いまして、で自分がもともとドテラもすごく好きで好んで着ていたものだったので、ドテラのあったかさとかふわふわさも、よく知っているので、そんなものでこう赤ちゃんをこうやって抱っこしてくるんであげたらもう間違いないっていう意味で、もう形ができた時点でもうすごいビビッときて、ドテラ抱っこっていうワードももうその時本当に一緒に出てきた感じで、すごいですね。この言葉でやっていきたいなっていうのも本当すぐに思って、赤ちゃんで表現しているけども、この子が必ずしも子供でなくてもいいなっていう、それがもしかしたら親かもしれないし、配偶者かもしれないし、友人かもしれないし、みんながやっぱり思っている大事にしたいものがこの子であるというふうに、願いのバリエーションもこう増えたりしながら作り続けているという感じです。作品を作る中で一番こだわっているところはどこですか？こだわってるところはやっぱり絵付けがすごく楽しくてやっているところがありまして、粘土を練る形を作るのも楽しいんですけど、その形にあるように絵をつけるっていうのを心がけています。作品を撮った方にはどんな場所に飾っていただけたら嬉しいですか？暮らしの一部に取り入れていただければ、もうどんな場所でも嬉しいです。玄関でもリビングでもトイレでもどこかに添えていただけると嬉しいです。新しい民芸を自分で生み出そうと思ったきっかけはありますか？そうですね、それで言うと自分も民芸品なんかの小物が好きなので、そういったものを手元にあるのをいっぱい見比べたり、図書館で日本各地の民芸品の本を見たりして、何かどんなものが自分でオリジナルでできるかなっていうのは考えつつも、もう粘土をこねて出来上がったものがドテラ抱っこだったっていう感じです。もし何十年後誰かがこの作品を見た時にどんな文化として残ってほしいですか？
自分が骨董市なんかが好きなので、いろんなものがひしめき合っている中で、私のこのドテラ抱っこがふと発見されるみたいな、そういった感じで手に取ってくれる人が長い年月の後もいたらいいなっていう思いがありまして、そういった場面でも残っていくようなものにしたいなっていう気持ちもあります。紙にひたすら目2つと口を3点いっぱい書いてみたものがあったりするんです。和の心とは人情と趣です。自分が以前海外に暮らしていたこともありまして、いろんな国の人たちと接した後に日本に帰ってきて思ったのが、やっぱり日本の心にあるものってやっぱりすごい距離の近さというか、世話焼きな部分だったり、ちょっとおせっかいだったり、そういう意味で本当に人情っていうものが思い浮かぶものになります。そういったものが和かなと思います。ありがとうございます。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんからいただく応援のメッセージが活動を続ける本当に大きな励みになっています。これからも様々な日本の伝統文化を発信していくので、ぜひチャンネル登録していただけたら嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。